なあ、ユニボール1に新しいモデル出たらしいで。え、そうなん？ユニボール 1F やって。 F ってなんや。ファッションとか。いや、ファッションではないやろ。フィクションちゃう？絶対ちゃうやろ。どうもこんにちは、もともと TV のもとでいいです。ということで、今回はですね、ユニボール1に新たなモデルが新登場。早速買ってきました。こちら三菱鉛筆のユニボール 1F でございます。三菱鉛筆の人気ボールペンユニボール1の上質モデルとして誕生。日常に溶け込む色あせたようなフェイデッドカラーを採用。滑らかなフォルムで洗練されたデザイン、書き味デザインともに上質感がアップ。発売日は9月21日。芯径は 0.38mm と 0.5mm。 本体価格は300円プラス税となっております。黒は一層濃く、カラーはより鮮やかにといったね、キャッチフレーズで人気のこのユニボール1の値段が倍になって登場したユニボール 1F なんですけども、こっちの2本が 0.38、 こっちの2本 0.5mm、 僕は買ってきたんですけどもね、これ全部ね、インクは黒色なんですよ。ただ今回軸の色と名前が非常に特徴的なのでちょっと紹介します。このようなくすみ色をベースとしながら色あせたような色合い、フェイデッドカラーに仕上げられております。日常で目にする身近な色を表現されたということで、軸の色は全てで7カラーございます。名前も結構面白いのでね、1本ずつちょっと紹介していきます。まず黒色、これね、ちょっと売り切れで買えなかったんですけども、フェイデッドブラックの消し墨、静かな夜に消した墨を表現した色味らしいです。消し墨なんて普通に生活してたらね、なかなか言う機会ないんで、ちょっと面白い名前なんですけども、まだまだ面白いのが続きます。次、こちらがフェイデッドグレーのムク。引っ越してきたばかりのね、部屋のようなまっさらなイメージの色味。まあ、このムクとね、フェイデッドブラックの消し墨が人気になるんじゃないかなって感じですね。従来のホワイト軸と並べてみると若干わかるんですが、こっちの方がちょっとくすんで、まあ、名前もフェイデッドグレーなんでね、ちょっと高級感のあるホワイトって感じですよね。僕はムク結構好きですね。続いてフェイデッドピンクの花がすみ、これはね、桜を表現しているでしょう。これもいい色、フェイデッドイエローのヒューガナツ。このヒューガナツね、めちゃめちゃ鮮やかなイエローしてるんですよ。黄色が好きっていう方にはもってこいのカラーなんじゃないかなと思います。フェイデッドブルー霜柱、鬼滅の刃かなと最初思ったんですけど、冷え込む朝、道端でふと目に留まった霜柱を表現した色味。霜柱とはって感じなんですけど、くすみがかった青色という感じでね、なかなかこれもいい色してますよね。続いてフェイデッドグリーン箸づく、雨の日、緑の葉から雫がこぼれ落ちる様子を表現した色味らしいです。ラスト、フェイデッドレッドの茜空、夕暮れ時、帰りがけに見た空を表現した色味らしいです。たまにこんな感じのめっちゃ赤い空の時ありますよね。まあ、夕暮れ時のね、あの空を表現したカラーといった感じです。フェイデッドブラックの消し墨だけね、売り切れで買えなかったんですけども、他4色はちょっと僕の気になったこの色いいなという軸をね、4本買ってきました。従来のユニボール1がこちらなんですけども、前のユニボール1が1本150円に対して、今回のユニボール 1F は2倍の300円。一体何が変わったんでしょうか。一つ目に大きく変わったのは、先ほども言ったんですけども、軸の色ですね。今までのユニボール1は真っ白の軸に対して、このクリップとノック部分でカラーを表現していたんですが、今回のユニボール1は全て黒インクに対して、日常に溶け込むフェイデッドカラーを採用しております。そして2つ目の違い、これが大きいんですけども、こちらが従来のユニボール1、これが新しいユニボール 1F。 口がね、ペン先部分に違いがあるのが分かりますよね。今回のユニボール 1F、 スタビライザー機構が搭載されております。スタイリッシュで洗練された見た目の金属パーツ、ペン先が金属パーツなので、グリップ側に重心がある、低重心で安定した書き味が生まれます。くっきりとした濃い黒インクを低重心によってより軽い力で滑らかに描くことができます。このペン先がね、今回大きく変わったポイントかなと思います。そしてもう一つ、今までのユニボール1はね、ラバーグリップがついていたんですけども、今回出たユニボール 1F はもう軸だけでね、
特にラバーグリップがついてるとかはないですね。まあでもそんなめちゃめちゃ滑りやすいとかいうことでもないので、まあ、普通に使う分にはここは問題ないかなとは思います。ざっくり従来品から何が進化したのと言われると、デザインと書き味の2つになります。全て黒インクっていうのはね、ちょっとうんって感じなんですけども、後からリフィルを入れ替えることもできるので、全7色のフェイデッドカラーから好きな色、好きな軸を選べる仕様となっております。デザインの変化は見た目でパッとわかるんですけども、前と比べて本当に書きやすくなったのか早速試してみましょう。さあ、それでは代表して 0.38mm から向く、 0.5mm から下柱を使って書いていきます。どれぐらい違いがあるのか自分でも分かるためにもね、まずは 0.38mm 従来のユニボール1でちょっと書いてみて、その後に新しいユニボール 1F で連続で書いてね、違いをちょっと見ていこうかなと思います。まあこれは今までのユニボール1ですね。そしてこのスタビライザー機構が搭載されたユニボール 1F で書いてみます。おお。連続で書いたらね、違いがはっきりわかるんですけど、ユニボール 1F の方がめちゃめちゃ書きやすいです。まあもともと従来品のね、ぐらつきとそこまで感じることなかったんですけども、こっちのね、ユニボール 1F を書くと、このペン先のね、素晴らしさがわかります。僕今これ全然力入れてないんですけど、さすがユニボール1のインク。くっきりした黒色が描けます。これで 0.38mm ですよ。続いて 0.5mm も試し描きしてみます。はい、こんな感じで描いてみました。いや、これめちゃめちゃいいですね。低重心かつペン先のブレが全くないので、軽い力で安定した文字が書けるんです。で、使っててちょっと気づいたこと一つ、従来のユニボール1ノック感ね、結構いい感じ、まあ軽めパンパンって感じだったんですけども、新しいユニボール 1F はね、だいぶちょっと固めのノック感というかね、グッとこうちょっとだけこうノック感が重たくずっしりなっております。いや、これはほんまに書きやすいボールペンですね。で、この軸が下柱なんですけども、この下柱、このブルーの色で黒が出てくるっていうのがちょっと違和感っていう方は、こう上部を外してですね、中のリフィルを、インクは今までのユニボール1と同じものなので、例えば違う色、下柱なんでね、青を入れたんですけども、青色を入れて、このかっこいい軸と書きやすいペン先のまま、青色のカラーを楽しむこともできます。軸は自分の好きな色買ってね、そこからリフィルを調整していくっていう形、使い方がいいんじゃないかなと思います。はい、ということでね、今回は新しいボールペンユニボール 1F を使ってみました。使ってみた感想なんですけどね、めちゃめちゃ良かったです。こんな感じでユニボール1いっぱい持ってるんですけども、ユニボール1のね、インク自体結構鮮やかでくっきりしてて好きなので、今までこっちのこうよく使っていた好きな色とかをリフィルをね、ユニボール 1F に入れ替えてね、ちょっと使っていこうと思うぐらい、このペン先書き味がね、だいぶ進化していました。元デイのおすすめ度は星10個中9個ですね。ボールペン1本で300円とね、相場から考えるとちょっと高めなんですけども、軸の色デザイン合わせてもね、上質感があるので、いいボールペン欲しいという方は1本持っておいてもいいんじゃないかなと思いました。ということで、今回は三菱鉛筆ユニボール1の上質バージョン、ユニボール 1F を使ってみたんですけども、めちゃめちゃ良かったよという動画でございます。こんな感じの文房具動画また見たいよという方は、高評価チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。それではね、また次回のもともと TV でお会いしましょう。